じゃあ、こんにちは。本日は、激辛のペヤング3人で食べていきます。食べます。はい。いただきます。せっかく3人で食べるんで、ルールを時間制限で、一番少なかった人食べ量まあ目視でいきましょう。その残った量はわかりました。一番少なかった人が髪の毛なくなります。夜の人笑い。違うか。違うか。罰ゲームはまあ髪の毛がまた後で決めます。やる気満々や。やる気も俺もだって勝つもん。勝ちに行くよ。失うもんはないよ。やるよ。早速。うわ、やば。うわ、これ絶対やばいよ。普段こんなことしないんで。あーがさい。シェア。ありがとう。っていうか、箸なくないですか？うんこだな。準備が整いました。あ、まだ俺入れてない。俺もいいか。とりあえず入れましょうか。了解です。絶対うまいです。いやいやいや。俺火薬いらん派やわ。全部入れたちゃんと。入れました。あ、入れました。そんなことまで言われるんか。デスソースの時のちゃんとあれで見てるから。もうすっげえ嫌や。あ、箸に吸収させた。まあ少ない。今鼻に食べたんかと。涙出てきた一瞬で。いただきます。いただきます。ちょっとないけど。よーい、スタート。いただきます。いただきます。俺も飲んでからよ。マジ？冷ました方がいいんかな。辛いわこれ。辛いわ。これトマトか。あ、辛っ。やばい。これやばいやばい。きたーってやらせんなよ。涙出てきたよ。これやばい。喋れへんわ。やばいやって。ちょっと。それはやばい。鼻水の涙が。やばい。ちょっと。味しやんこれ。鼻水と涙で前が見える。涙と汗か涙かもわからん。松山ゆうちゃんって言っても浦島君からどうぞ。すごかった。今俺唇お化けになってないかな。いや、俺これぐらいあるから。松山英樹選手の優勝はほんまに感動しました。マスターズ優勝を目標にゴルフ始めてきたんで、ほんまにゴルフ見て一番泣きそうでしたね。以上です。後半ヒヤヒヤしたんすけど最終日の見とった。思い出したら涙が。ちょっと食べやんといてよ。ちょっと待ってって。バカしか食えんってこれは。
あと40秒っすか。いや1位だったらなんかもらえるのかうんこだな。すごい。監督やばないマジであ、ちょっと待ってください。すごいよこれはほんまにはいごちそうさまですはい1位。うんこだな。はい10分だった。終了これは無理よ優勝のそういうふうに優勝優勝おめでとう。おめでとうこの動画がいいなーと思ったら高評価チャンネル登録コメント青い言うて動画がいいなーと思ったらグッドボタン、チャンネル登録言い切ってからじゃなかったコメント、青いボタンよろしくお願いします。じゃあバイバイ。ごめんなさい、チャンネルよろしくお願いします。ありがとうございました。